どうも、ありがとうございます。今週末はついに共通テストがやってきますね。まあ中学生の方も私立入試本番直前、まあ始まってる方もね、何かいらっしゃいますけど、直前となっていると思うので、まあ共通テストメインで今回話をしていくんですが、入試本番前にやってほしいこと、あとはまあ勉強においてもそうですけど、こういう心持ちで過ごしてほしいっていうのを少し伝えられたらと思いますので、よかったら最後までお付き合いください。まあ、今回伝えたいのは2つあって、まず1つは準備ですね。準備、よくですね、まあ、自分の生徒だけなのかな、わかんないけど、入試前日に結構焦って準備する方いるんですよね。まあ、中学生が多かったからかもしれないけど、これやめましょう。この動画に出会ったのがね、前日だったらもう全然前日で構わないんですけど、もし余裕があったら今日から始めてください。で、もしこの動画見たのが夜だったら明日から始めてください。明日準備するんです。全部準備してください、明日。で、準備したらその翌日、それがもう昨日準備したから OK じゃなくて、その翌日も全部確認してください。で、できれば1人じゃなくてご家族にもしてもらってください、確認。それがもうご家族と頼りたくないなと思うんだったら、友達同士でもいいです。電話とかね、通話しながら、持ち物なんだっけって、これとこれとこれって確認し合ってください。多くの人の目を入れることによって安心感が上がります。で、自分がよく言ってることなんですけど、試験当日不安になります。焦ります。これは当然です。だって失敗したくないもん。努力した結果を出したい場だから、不安と焦りはいいんです。そう思ってていい。だからそいつらとも肩を組んで試験会場行ってください。お前らも一緒に行こうなっつって。で、いいんですけど、それは、いる不安なんです。必要な不安というか、あっていいんですけど、いらない不安もあるんですよ。取り除ける不安。で、それが例えば行ってきますってした時に、あ、忘れ物あったらどうしようって、もうめちゃくちゃいらないんですよ。でも、このちょっとの不安が積み重なると試験本番のパフォーマンスに関わります。だから、取り除けるものは取り除く。で、自分一人でね、確認するよりも、絶対いろんな人に言われた方が安心するから。だから、ぜひやってください。まあ、せっかくね、この動画撮ってるんで、まあ、共通テストをイメージして、簡単に持ち物ね、少しお伝えできたらなと思います。全部完璧じゃないと思うので、コメント欄とかにね、もし足りないものだったら書いてほしいと思うんですけど、まずは、受験票。もう絶対ですね。で、受験票と身分証明書、生徒手帳みたいな。これセットでまず用意してください。で、これなんでかっていうと、まあ、受験票はいいよね。身分証明書は受験票を会場でなくした場合に再発行で使います。で、この2つをセットで伝えた理由は、両方紙類なんですよ。で、これ試験当日に例えば雨降ってカバンが濡れちゃって、そいつら濡れるダメージを負う可能性があるものなんですよね。で、こいつら守って持っていきます。で、守り方はまあみんなに任せるんですけど、結構便利だなと思ってるのがジップロックです。食べ物とかよく保存で使うやつ。まあ、結構ご家庭あると思います。なかったらちょっと買ってほしいんですけど、ジップロックに入れて封しておいたら、もう確実に守れる。守れるし、このジップロックには受験票と生徒手帳が一緒に入ってるっていう整理整頓にもなるので、よかったら使ってみてください。で、あとは試験中に使う筆記用具。あと時計ですね。で、筆記用具は、まあね、みんな絶対言われてると思うんだけど、まあ、鉛筆とかシャーペンとか消しゴムね、絶対多く持ってってください。写真の替えもそうだね、シャーペン使うんであれば。消しゴムは3つぐらい。3つ持ってた方がいいと思います。で、これなんで多めに持っていくかっていうと、例えば試験中に消しゴムがね、間違って落ちることあるんですよ。コロコロコロっつって。で、みんなちょっと想像してほしいんですよ。試験本番ですよ。もうピリピリした試験本番に手あげれます？消しゴム取ってくださいって。いや、取ってくれるんですよ。でも、これを気づいてもらうまでの時間ももったいないし、何より多くの方がこれをすることで絶対にドキドキします。いらないドキドキなんですよ。あ、どうしようみたいな。で、それでちょっと浮き足立っちゃって、そのね、消しゴム取ってもらった後の再会した時に、あ、なんかやばいみたいなあるんですよ、これ。だから、そんな余計なドキドキはもういらない。だったら、その落ちちゃった消しゴムはその科目が終わった時に取り行けばいいんよ、自分で。で、控えメンバーがさ、2人3人って消しゴムがいるんだったら、よし、控えメンバーのお前を使うぞってなれば安心でしょ。そのためにも、鉛筆も折れた時もそうです。削るのが削んなきゃ、もうそんなもったいない、削るのは休み時間にやってくれ。だから、ぜひね、鉛筆とか、まあ、シャーペンとかね、その消しゴムとかもそうなんですけど、多めに持ってってください。で、あと時計はですね、試験会場によっては時計がないんですよ、会場に。あとは広い会場だったりすると時計が遠すぎてね、視力的に見えないみたいな。でね、こう、まあ、ちょっと見えるんだけど、みたいな。このストレスいらない。だったら自分の机のところに時計があった方がいいでしょ。その安心感はあるから必ず持っていきましょう。で、時計持っていくときちょっと気をつけなきゃいけないのが、いろんな機能がついてる時計やめた方がいいです。
基本的にはもう時間だけが分かるシンプルな時計を持っていくといい。変に機能がついてて、なんかこう、それ大丈夫ってなるのもめんどくさいし、だって試験持ってくのにさ、これ止められたらどうしようって思いたくないじゃん。だったら絶対確実に大丈夫な時計を持ってった方がいいし、あとアラームね。アラームが機能がついてるやつは確実に切っておきましょう。アラームが試験中になっちゃって、で、あーってなる。で、もう注目浴びるから、もう周りからの目線も痛いし、それが1時間目とかにやってみ、もう2時間目、3時間目もずっと、あ、周りに迷惑かけてなんか思われてるかもって思いながら試験受けるんだよ。もうそんなんもいらない。だから、アラームはちゃんと切っておく。まあ、アラームがないやつが一番いいのかなと思うんだけど、シンプルな時計を持っていってください。あと今年はコロナの関係があるんで、まあ、マスクが必須ですよね。で、マスクが必須なので、マスクの替えは持ってった方がいいです。まあ、自分特に花粉症だったんで、まあ、俺らの時マスクっていうよりハンカチはあるか。このね、ちっちゃい俺このタオルみたいなの使うんよ。で、このタオルを折って、ここにティッシュを置くの。で、鼻水垂れてくるから、でも、毎回鼻噛むのも嫌だし、って鼻すするのも、このすすってる時間がもう、うわーってなるから、もう鼻押さえたもん、こうやって、ティッシュでこうやって。で、こうやって受けた。でも、今年はマスクなんで、それ隠せるから、まあ、いいっちゃいいんだけど、例えば、そのマスクに鼻水ついちゃったらね、気になるだろうし、あとは、寒い、寒暖差が激しい場所を移動するから、そのマスクの中がさ、その、梅雨ができるというか、水滴がついちゃうんだよね。気になるでしょ。それ拭いてね、まあ、拭いたら OK って方もいるかもしれないけど、何かがあるか分かんないから、マスクの替えっていうのは確実に持ってってください。あとはね、ティッシュもポケットティッシュも多めに持ってった方がいいです。基本的には全部多めに用意するっていうのをスタンスでやってもらえたらと思います。あと電車を使う方はお願いがあってですね、普段行ったことがある、その電車のそこ乗ったことある方はいいんですけど、例えば行ったことはないんだけど、あの駅からあの駅で降りますとか、乗り換えはほにゃらら駅ですっていうイメトレだけ、そのなんか調べた情報だけの方は一回はやった方が安心です。まあ今コロナの関係なんであんまり外出させたくないんですけど、特に電車に乗るときと乗り換えです。乗るときホームがどこなのかは確認した方がいいです。間違って反対乗ってみ、めちゃくちゃ焦るから。だから乗るホームがどこなのかっていうのと、乗り換えの時にこのホームで降ります、で階段を上る必要があるのか、ホームの反対側なのか分かんないけど、階段でどこどこのホームに降りてあの電車に乗ればいいっていうのは、まあ実体験で一回経験した方が当日ミスらないかな、大丈夫かなっていう不安が覗けるので、ちょっとこの判断はね、強制はできないんですけど、もし可能だったらやってみてください。で、あとスイカとかイコカみたいな IC カードを使う方は必ず前日までにチャージしておくこと。その当日チャージャー足んない足んないとか、それ同じような方がいっぱいいるからね、そこで並んで電車逃したらどうしよう、いらない、だったら前日までにチャージしておいて、必ずピッて通れる、ピッて出れるっていう状態にして臨みましょう。で、最後に個人的に思ってることはですね、防寒対策あるじゃないですか。めちゃくちゃ寒いからね、まあ、みんなコート着たりとかさ、マフラー巻いたりは絶対すると思うんですけど、結構、軽視されがちなのがここです。ここ指先なんです。まあ手袋はねすると思うんですけど、手袋ってさ、物によっては結構通気性高いものあるんですよね。だから確かにつけてるんだけど、手はかじかむみたいな。で、できる限り手はかじかまない工夫をしてください。それが北海道を持っていくのか、なんか貼るタイプのものを貼っていくのかわからないんですけど、試験会場行って手がかじかんで、まあ会場ね、早めに着くだろうから、その試験本番までにはこう普通に動くようになるかもしれないんだけど、戻らないかもしれない。それね、試験始まってこのかじかみ、指がうまく動かないって致命的だよ。もう本当にダメ。だからできる限り指先を冷やさない、かじかまないようにするっていう努力というか、そこをポイントとして思ってもらえたらと思います。で、最後に試験本番までの過ごし方っていう部分をね、自分がちょっと思ってることを話して終わりたいと思います。で、これは実体験と自分の生徒にやらせてたことなので答えじゃないです。だって他のね、意見言ってる方ももちろんいるだろうし、みんながまあ一意見として聞いていただいて、まあエッセンスとして、あ、これはいいかもって思う部分だけ真似してもらえたらと思うんですけど、例えばね、よく何勉強したらいいですかって聞かれるんですよ、試験前ね。でもね、自分は生徒にやらなくてもいいぞって言ってた、勉強は、極論言うと。ただこれ大体実行できなくって、なんだけど不安になるんだよ。だって周りは勉強してるだろうから、やっぱり勉強ゼロって不安になるから、まあ多少やってもいいとね。だからやってもいいんだけど、やる内容がポイントで、新しい初見の問題、例えば新しい参考書をね、やっていくとか、今まで全然勉強してない単元にチャレンジしていくっていうのは基本的にやめた方がいいです。
基本的にね、それでも全然伸びる方はいるよ、いるけども、でなんでやめた方がいいかっていうと、デメリットが大きい。このデメリット何かっていうと、初見の問題あるじゃないですか。まあ学力がねすげえ高い方だったら、やばいこれも解ける、これも解けるでってなるね、自信がつくかもしれない。でも多くの方が何の落とし穴に落ちるかっていうと、あーやばいこれも解けないって、これもわかんないんだけどどうしようって落ちるんじゃないかなって思うんだよね。もうちっちゃなことが不安になります。もうすでに不安になってると思うんだけど、多くの方がすごい小さなことが大きな不安としてドーンってなるんですよ。だから初見の問題にチャレンジしてドーンって食らうぐらいだったら、その今まで勉強した内容、それをねもちろん確認してさ、やべ忘れちゃってるってなるかもしれないけど、初見の問題を理解するよりも一回やった問題を思い出す方がエネルギーは少なく済みます。で簡単に乗り越えられるから、あ大丈夫って覚え直したから平気ってなりやすいので、基本的には今まで勉強したものの確認っていう風にやっていってもらえたらと思います。あとは一番のテーマとして思っててほしいのは、試験前、まあ1週間あるとしたら、この1週間は自分のコンディションを良くするために使ってるんだって思ってください。テーマはそこです。試験本番にいいコンディションで臨めるためにこの期間はあるの。だからそのために勉強するんだったらいいの。余計な不安を増幅させるためにやってるわけじゃない。だから学力を上げるってもちろんテーマとしてあるよ。みんなそのために勉強してきたわけだし、間違ってないけど、今はちょっとそれはまず一回置いといて、学力が上げなきゃじゃなくて、自分のコンディションを良くするためです。だからちゃんと食べなきゃいけないし、ちゃんと寝なきゃいけないの。睡眠時間削って勉強なんかしちゃダメ。もうこの1週間はちゃんと寝る、ちゃんと自分の体調ね、まず体のコンディションを良くするためにちゃんとした生活を送りましょう。であとはメンタルです。こっちの方が難しいと思う。でも昔ねやってきたその過去のものを確認しろって言ったのは、こんだけやってきたんだって、自分はこんだけ頑張ってきたんだっていうのをやっぱり見ると、まあ多少自信にはなる。それがそうやって、もう正直試験行ったらさ、もうどんなにやっても背伸びなんかできないんだよ。100の例えばなんだろう、学力を持てたら100までしか発揮できないわけ。マックスでも背伸びして150なんか出るわけないんだよ、基本的には。だから今までやってきた自分を信じてやんなきゃ。ここまでやってきたって、泣いた日もあったでしょ、苦しんだ日もあったでしょ、もしかしたら体調悪くなって吐いちゃったこともあるかもしれない。それも全部含めて頑張ってきたんだから、だからそのこれだけやってきたんだっていうのを確認する期間にしてください。それでもう試験行ったら、あとはもう自分が持てる自分の力を精一杯発揮するだけだって、そう思って割り切って、焦りと不安と肩組んで行ってきてください。いいかな、そういった意味で過ごしてもらえたらと思いますので、まあ参考になったかわからないですけど、本当にね一人でも多くの方がもちろん合格することを願ってはいるんですけど、一番その前に一番としては、例えば共通テストとか私立入試終わった瞬間に、まあある程度出し切れたなって、いいその気持ち、その解放感というか終わったね達成感が得られる、そういった試験になることを願っておりますので、ぜひこの1週間ね、まあ皆さんにとって、ご自身にとっての有意義な時間を過ごしてもらえたらと思います。